皆さんこんにちは。レインボーチェイサーの黒住明です。軒下に吊ったサンキャッチャーの光を室内に取り入れて壁紙に投影しているわけですが、間にレースのカーテンが入っているので、このような模様がつくことになります。こういった楽しみ方もあるということでご紹介させていただきました。